お金を引き寄せる波動がある。お金持ちはお金がたくさん集まる原因を持っています。お金がない人はお金が逃げていく原因を持っています。今のあなたにお金がなくても、お金がたくさん集まる原因を身につければ、あなたの元にはたくさんのお金が集まるようになります。お金が集まる原因、お金が逃げていく原因、それはバイブレーション、つまり波動です。お金が集まる人はお金が集まる波動を持ち、お金が逃げていく人はお金が逃げていく波動を持っています。波動というと少しスピリチュアルに聞こえるかもしれませんが、それは私たちに馴染みのある表現に通じる言葉です。昔から気の合う人のことを、あの人とは波長が合うと言ったりします。それは波動的観点で言うと、波動が同じであるということを示した表現です。波動には同じ波動のもの同士が共鳴し合うという物理現象があり、波長が合うというのはまさしく波動が同じということで、その二人は波動が同じだからこそ共鳴し合い、気が合います。この世界に存在するすべてのものは波動を持っており、あなたにはあなた独自の波動があります。そしてあなたの友人にはあなたの友人独自の波動があります。さらに言うと、あなたの部屋、家、土地にもその波動があります。面白いことに、土地や建物が持つ波動と同じような波動の人がその家に住むため、そこの波動を見れば、ここにはこんな人が住むということは想像できたりします。波動を変えると、あなたに見えてくる現実は確実に変わります。そしてお金も同様です。あなたの波動がお金を引き寄せる波動であればお金が引き寄せられ、お金が離れる波動であればお金が離れていきます。たくさんのお金が集まる波動、ミリオネアバイブレーション。それはメンタル、行動、エネルギー、形、音。これら5つを取り入れていくと身につけることができます。本書ではあなたがミリオネアバイブレーションを身につけるための5つの切り口をお伝えします。私自身も使っているこの知恵は、もともと私が指示しているメンターから学んだ公伝でしか学べない一子相伝の知恵でもあります。お金というものは誰かに価値や喜びを提供した対価として得られるものです。たくさんのお金を得るというのは、たくさんの価値や喜びを生み出したということと同じ意味です。あなたがミリオネアバイブレーションを身につけることで、あなたから世界にたくさんの価値や喜びを生み出し、たくさんのお金を引き寄せていただければ幸いです。こんにちは。ハピケンことハッピー研究所の翔です。今回はミリオネアバイブレーションという本をご紹介したいと思います。突然ですが皆さん、お金好きですか？ですよね。大好きですよね。わかります。ああ、実家が富豪だったらな、とか、特別なコネがあればな、なんてことが頭をよぎったことがあるかもしれませんが、実は金運ってそういうことじゃないらしいんです。お金が入ってくる、その秘密は波動にあるらしいんです。しかも波動の高さだけではなく、波動の強さに関係しているんですって。なんとなく波動の高さっていうのは聞いたことがあるし、雰囲気でもわかりやすいんだけど、強弱ってどういうこと？そう思われる方も多いと思います。本書はあなたの波動を高く、そして強くして、金運爆上がりの方法を伝授してくれるんです。そして同時に、お金ってこういうもので、お金の仕組みってこんなことだったんだ、というお金についての考え方も変えてくれる本なんです。著者の桑名正則さんは、理系国立大学大学院を卒業後、環境分析や化学分析などの研究に携わり、その後、分析力を活かして経営コンサルタントとして数多くの経営者、起業家たちの経営アドバイザーを行われてきました。本書はそんな彼が法人、企業向けのビジネスアカデミーでも教えている最強ツール、波動の中でも特にお金に特化した波動であるミリオネアバイブレーションというものを教えてくれているんです。本動画では
本書のこの雰囲気をご紹介したいと思いますので、ぜひ最後まで見てみてくださいね。そして今回も幸せのチャーム探しがございます。この金色のカエルのチャームを動画のどこかにいくつか置いておきましたので、見つけてみてくださいね。見つけたら小さな幸せゲットです。果たして何個あるのでしょうか。全部でいくつあるのかは動画の最後にお伝えしますね。それでは続きをどうぞ。ハッピー研究所では幸せになるためのいろいろなノウハウをご紹介しています。よろしければ高評価、チャンネル登録していただけると嬉しいです。すべてのものは決まった波動を帯びている。波動という言葉をお聞きになったことはありますか？波動というとスピリチュアルな、少し怪しい雰囲気が漂っている言葉に聞こえますが、波動は私たちの生活には切っても切れないものであり、最新の科学の世界のお話です。誤解を恐れずに言うと、この世界のありとあらゆるものには波動が宿っているため、波動の特性を知り使いこなせるようになると、あなたの世界に現れるものが大きく変わってきます。つまり、波動を制するものは、すべてを制することができるということです。さて、冒頭でも波長が合うという言葉をお伝えしましたが、あなたもあなたの周囲にいる人も、どんな人もその人特有の波動を持っています。波動というのは読んで字のごとく波の動きのことですが、波長というのは一つの波の長さのことを示しています。波長が合うというのは、物理的に言うと似たような長さの波を出しているという意味ですが、気が合う人は自分と似たような波を出しているということになります。気が合う人のことを波長が合うと表現する。不思議に思いませんか？なぜ昔の人は気が合う人のことをただ気が合うと表現するのではなく、波長が合うと表現したのか。このことから昔の人は波というものを感じていたのかもしれません。事実、人は皆振動し、波を出しており、波動を帯びています。というよりも、この世界にあるすべてのものは振動し、そのもの特有の波動を帯びています。振動していると聞いても信じられないかもしれませんが、それは目に見える世界ではなく、ずっとずっと小さな小さな素粒子と呼ばれる世界の話です。あなたはあなた特有の波動を帯びているし、あなたの友人もその人特有の波動を帯びています。あなたの恋人も家族も会社の同僚も上司も部下もみんなそれぞれ特有の波動を持っています。そしてこれは人だけではなく、この世界に存在するありとあらゆるものも同じように波動を帯びています。例えば私が今使っている机も座っている椅子もあなたが着ている服もあなたの周囲に見えているすべてのもの、存在しているすべてのものが波動を帯びています。つまり私たちは特定の波動を帯びていて、私たち自身も様々なものの波動の中に存在するということになります。自分の波動に似たものだけを現実として認識している。私たちは皆波動を帯びている上、この世界に存在するすべてのものも波動を帯びており、私たちは様々な波動の中で存在しています。そんな波動の世界ですが、その中で最も基本的な考え方があります。それは共鳴現象という現象で、それはれっきとした物理学の世界で学ぶ物理現象です。そんな共鳴現象を簡単な言葉で解説すると、同じ波動のもの同士が共鳴し合うという現象です。共鳴し合うというと分かりにくいですが、もっと簡単に表現すると、同じ波動のもの同士が引き寄せ合うということです。例えば、今あなたが 100Hz という周波数の波動を帯びているとしましょう。あなたの周囲には様々な周波数の人や現実、物、音、情報があるうち、あなたが愛、目にし、聞こえてくる現実は 100Hz の人、現実、物、音、情報だけとなります。あなたは今のあなたの周波数
100Hz に共鳴しない。つまり引き寄せ合わないものとは出会うことも、目にすることも、聞こえてくることもありません。つまりあなたにとっては周波数 100Hz と共鳴し合うものだけが現実となるということです。これが共鳴現象というものですが、もっと現実に即した例で言うと、例えば街を歩いていて、いつも歩いている場所なのに今まで気づかなかった素敵なカフェやなんとなく気になる路地を見つけた経験はありませんか？そのカフェもその路地も今までそこにずっとあったのに、今までの自分の波動では共鳴しなかったということです。自分の波動がそのカフェ、その路地の波動と似たような波動になったから、あ、こんなところにあったんだ、と初めて気づくことになります。それは人でも同じです。友人と接していて、こんないいところがあったんだ、と気づくことがあります。それはそのいいところと響き合う自分が出てきたから、その友人の新しい一面を発見します。情報も同じです。私たちが普段目にする情報にも波動があります。自分の波動が低い時には波動の低い情報ばかりが見え、波動が高い時には波動が高い情報を目にするようになっています。例えば本に書いていること一つ一つにも波動があります。よく1年後に読んだ時に、こんなことが書いてあったんだ、と気づくことがあります。その新たな情報は、前に読んだ時の波動では目に入らなかった情報で、今違う波動になったから初めて目に入るようになった情報でもあります。そうやって私たちは自分の波動に似たようなものだけを現実として認識することになります。つまり私たち一人一人が経験している現実というものは、その時の自分と同じ波動のものだけを見ているということ。あなたの周囲にあるもの、聞こえること、見えてくる情報、出会う人、起こる現象などは、すべて今のあなたと同じ波動であるということ。そしてその事実は逆のことも示唆しています。つまり、あなたに見える現実が現実のすべてではなく、今のあなたに共鳴しないだけで、あなたの周囲にはそれ以外にもたくさんの現実があるということです。波動が強い人がお金を引き寄せる。波動に関しての最も大事な現象は前述した共鳴現象ですが、それともう一つあまり知られていない考え方があり、実はそれがお金というものに影響してきます。お金に影響し、お金に関わる波動のもう一つの重大な考え方とは、波動の強さです。波動については、よく波動の高さについて語られますが、実は波動には強さという指標もあります。波動の高さは、満たされ度、心地よさ、幸せを感じる度合い。波動の強さは、影響力、現実を動かす力。この波動の強さがなぜお金に関わるのかというと、波動の強さとは影響力に関係し、お金は影響力の強い方に流れるようにできているからです。波動を強くするには様々な方法があり、自分の存在価値を強く信じるということもその一つです。例えば、グループの中で同じ成果を出した A さんと B さんがいて、A さんは自分の存在価値を強く信じ、B さんは自分の存在価値をなかなか信じられず、出た成果も今回たまたまといつも思っているとします。そんな二人のグループ内での評価がどうなるかは容易に想像できます。A さんの方が高く評価され、B さんは出した成果ほど評価はされません。つまり波動が強い人の方が影響力があり、結果的にたくさんのお金を引き寄せるようになります。お金は波動の高さではなく、波動の強さが鍵となります。ミリオネアバイブレーションはあなたのすぐ近くにある。さて、今のあなたの状態を感じてみてください。あなたが普段接する人はどんな人たちでしょうか？あなたは普段どんな口癖をお持ちでしょうか？あなたが普段見る本、ブログ記事、SNS のつぶやきはどんなものでしょうか？あなたがいる場所はどのような場所で、あなたがいる部屋はどんな状態でしょうか？
大事なポイントは、その現実が現実のすべてではないということです。とても大切なので、もう一度言います。今あなたが経験している現実は、現実のすべてではありません。あなたに見えている現実は、あなたの波動、周波数に共鳴し、引き寄せられる現実です。そして、本当はあなたの周囲には、あなたの波動以外の現実もすべてあるということです。あなたのすぐそばに、あなたの波動とは異なる現実、人、情報などがあります。共鳴しないから見えてこないのであり、その存在に気づかないだけです。あなたが経験している今の現実が、たとえどんなものであろうと、あなたの周囲には違う現実があります。今のあなたより不幸な現実、今のあなたより貧しい現実、今のあなたより幸せな現実、今のあなたより豊かな現実、それらがあなたのすぐそばに広がっており、たくさんのお金が集まる現実もあなたのすぐそばにあります。人からもお金からも愛され、幸せに豊かに、たくさんのお金を得続ける人は、ミリオネアバイブレーションを持っている人です。その世界は実現不可能な、荒唐無稽な世界ではありません。何度もお伝えするように、その波動の世界はあなたのすぐそばにあります。今のあなたがその波動に共鳴していないだけであり、今のあなたがそうではない波動状態であるというだけです。自分のすぐそばにミリオネアバイブレーションがある。いつもそう思っておいてください。ないと思っていると本当にそうなります。あると思わない限り、そこにアクセスできないですから。その世界はある。今の自分がアクセスできていないだけ。そう思っておいてください。本書ではお金というものについてその知恵をお届けします。お金についてのお話ではありますが、お伝えした知恵は私の中では自分らしい人生を実現し自由に生きるための知恵でもあります。お金やお金を得ると聞くと眉を潜める方もいらっしゃいますが、お金と真正面から向き合ってきた経験から言うと、お金を求めるということは、自分の存在価値を認めるということ。自分の存在価値を社会に分かち合うということ。自分という存在を使って社会に喜びを増やすということ。という、とても素晴らしい行為と同じ意味であると感じています。どんな人も価値があり、かけがえのない才能やその可能性を持っており、その存在価値はお金に換えられるものであったりします。私はお金を得る知恵、求める知恵は、まさに自分らしい人生、自由な人生を実現していく知恵でもあると実感しています。ミリオネアバイブレーションの頂きは、あなたの代わりになる人がいないという価値の頂きでもあります。私も日々学び、腕を磨き、経験を重ね、知恵を深め、あなたの代わりになる人がいないという場所を目指して旅を続けています。共に自分を磨いていきましょう。その道ではお金はちゃんとついてきますから。本書を読むと、まずお金についてたくさんの思い込みがあったことがわかります。これまではただなんとなく、お金って多くあればあるほど安心で、できるだけなくならないように気をつけるもの、なんてことを考えていたりしましたが、そうではないんです。お金は自分に、家族に、周囲に、社会に、たくさんの幸せの価値をもたらしてくれるもの。自分はそんな価値提供するにふさわしいんだ、と思えば、あとは勝手についてくるものなんですって。そして、そんな風にお金をついてこさせる、引き寄せるための波動のポイントが、これでもかというくらい詳細に説明されています。ミリオネアバイブレーションに必要な5要素、メンタル、行動、エネルギー、形、音、それぞれについてたっぷり説明されており、さらにその波動を強くするための方法も教えてくれています。それらを読んでいくと、お金はあくまでついてくるスコアであって、大切なのは自分をどれだけ認めてあげられ、そして社会にどれだけ喜びを増やせるか、ということなんだなと感じました。強力なお金引き寄せの本ではありますが、
同時に生き方の方向性を教えてくれる本でもあるんです。とにかく深く濃い内容で、まるでいいセミナーに参加したような有益な情報をたっぷり浴びた感を得られる内容となっております。ちなみに購入者特典として各章ごとに内容補足の動画が用意されているのと、紙版の書籍にはお金を引き寄せるシールがついています。僕は Kindle 版を購入して読んだのですが、紙版のこのシール気になりますね。興味のある方はぜひ読んでみてはいかがでしょうか。そうそう、皆さん、冒頭にお伝えした金色のカエルのチャーム、見つかりました？チャームの数は全部で3つです。どうです？見つかりましたか？見つけた時の小さな喜びも立派な幸せ。見つけたあなたは幸せを一つ積み重ねてハッピー度が上がってますからね。最後までご視聴ありがとうございました。これからも皆様の幸せづくりに役立つ情報をまとめていきたいと思いますので、チャンネル登録や高評価をしていただけるととっても嬉しいです。また次回の動画でお会いしましょう。皆様に幸せが届きますように。